諸国古城の図設津田丸村。北を上にして表示。真田丸は、1614年の大阪の陣において、豊臣方の真田信繁が、大阪城平野口の南に構築したで城、車である。豊臣秀吉が築いた、大阪城は、上町大地の北端に位置し、三方を根駒川、平野川、山戸川、淀川、東横堀川などに守られていたが、 真田丸の築かれた地続きとなる南方だけは空堀のみであった。そのため、防御が手薄で、大阪城の脆弱部であると思われているが、仙台義弘は、大阪城の最弱部は、上町大地の中央部、真田丸の西のあたりであり、ここは地形の高低差が少なく、総堀の幅も狭い。信ぶは、サ田丸という都市部を築くことで、サ田丸に敵の注意を引きつけ、 大阪城の真の弱点を見逃しやすくしたと述べている。また千田は、真田丸の背後には幅200メートルにも及ぶ深い谷があり、信ぶは、真田丸がたとえ落とされたとしても、その谷が大阪城を守り続けてくれると見越して、この場所に真田丸を築いたと指摘している。この南総構え堀である空堀の東部に設けられた、ここが平野口である。 1614年、豊臣市と徳川方が一触即発状態となり、大阪方は諸国から老人衆を集める。遊兵中の高野さんから脱出して、大阪城に入城をした、真田信重は積極的な出撃を主張するが、大阪方は老城策を取る。信重は1600年に第二次上田合戦において、馬田しを利用した戦術を経験しており、 信ぶは、南からの攻勢を想定し、平野口に独立した出次郎を築き、自らが守備につくことにより徳川方の攻撃を食い止めようとした。12月4日、早朝、徳川方の前田俊爪、井伊直隆、松平忠直らの軍勢が攻勢を開始し、真田丸の戦いが行われる。ここで信ぶは、徳川方の兵を策によって多く引き込んで破ることに成功した。 冬の陣の終了後、和儀の条件により、真田丸は破壊された。夏の陣の終了後に造成された小橋寺町を境に、その西側が真田山、東側が最小山と呼ばれるようになった。江戸期の絵図では、付近に河月山や越前月山といった記載も見られる。なお、1939年に開園した真田山公園に、 真田山町という町名が1965年に付けられたが、真田丸跡を特定するものではない。真田丸の所在地は、上町大地東端の旧地名、真田山に存在したのではないかと推定されている。2016年には、2月に、病状学園テニスコートの外側に、真田丸マル検費が建てられたほか、7月には、島根県松江市で実態を示す。 新たな絵図の発見が、12月には、初の学術発掘調査により、遺構と推測される森土の発見がなされた。復元ジオラマ仙台義弘監修。手前は四天王寺真田丸模型部分、大阪文化財研究所、大阪歴史博物館によって、豊臣時代の上町大地周辺の地形が、復元された。これによると、 真田丸の北側には幅200メートルの谷があるため、大阪城総構えから孤立した立地にあり、大阪城の総構えと隣接していたとする通説が誤りであることが判明した。規模について、城郭考古学者の仙台義弘は、通説の南北220メートル、東西140メートルよりも大きかったのではないかと指摘し、堺井直人によると小車を含めると、 南北270メートル余り、東西280メートル余りと推定している。半円形の車で、出口は後方と両脇に位置し、三方に堀、塀を廃し、外側には三重の柵を敷いた。ジンズ風などの絵図では、片々の角馬出しとして描かれる。多くの絵図では、真田丸は大阪城に隣接した半円形の出丸として描かれていることが多かった。 しかし、浅野家文庫諸国古城の図が再録した、摂津真田丸の絵図を調査した仙田義弘によると、真田丸は半円形ではなく、不定形の形の城であったとする。これに対して、境なおは、形態は正方形に近い五角形の平面体とする。また、摂津真田丸では、徳川軍の迫る南側だけでなく、 大阪城に面した北側にも堀を設け北側からの攻撃にも対処した車を備えて描かれていたことから、すなわちサナダマルが総構えに従属した施設だったのではなく、全方向からの攻撃に備えた独立した出城であったことが判明した。一方、藤本正幸は大阪城に面した北側の堀について、サナダマルが作られる以前から存在していた可能性があること、また、 サナダマルと草加前の間が土橋でつながっていることが多くの絵図により確認でき、サナダマルは孤立していないことを指摘している。サナダマルを設けた目的は大阪城の弱点補強のための簡易的な出丸ではなく、徳川軍をおびき寄せて打撃を与える、より積極的な攻撃のための出城であったことが指摘されている。出入り口は東西2カ所あり、 西側の出入り口は総堀に近い場所に設置されていた。敵がここから侵入すると、総構えないと、真田丸との十字砲火を受けることになる。藤本正幸は、東大機に、この丸破総構えこう横やにわかに取り出しぐるわなりと、あることから、側面攻撃を行うために気づかれたとする。平山優によると、真田丸研究の論点は、以下の通りである。 参考神社境内にある大阪城へ通じていたと伝わる真田の抜け穴跡、ありがとうございます。